さて、帰りにまたジェラートでも食べてくかな。まさに井戸端会議やったな。気持ちいいね。いいせせらぎ街道、走りやすい。またここも秋になるとね、すごい車渋滞するんですよね。この道。大したもんだわ。バイクさんいっぱい通るね今日は。いやー快適だよね。すげえハーレー。すごいフロントフォークが長かったね今。ういいい、綺麗だね。白バイさんでしたな。あんなところに隠れとるとはね、白バイが。やっぱりせせらぎいつ来てもいいわ。ここはガンドガセバス。いやーいい感じ、景色もいいしね、道も空いてるし、そこそこカーブもあってね。これはいいよ。西浦橋、誰がこういう名前をつけるんだな。いやーまた BGM がイーグルスのテイクイットイージーってきたもんだ。最高じゃねえこれ。また西売れって書いてある。なんやろ西売れって。田中一号橋。やっぱこれぐらいのコーナーが得意なんだろうなこの段車は。いいリフレッシュになるねこれね。うふーい、最高かよこれ。なんでこんなに人いねえんだ今日。全然車いねえじゃん。
いパスカル清美はスキップします。遊んでますね。涼しい。もう24度まで下がったのがここからまた何度になるんやっちゅうんだね。温泉あんな手振ってくれるね。すげえいい天気。道の駅が近づいてきてジェラートも近いよ。ということでね、ちょっと甘いものを取って、まあ、糖分を補給してね、ラストランに備えようかなと。今日はでもいっぱい会えしたね。アメリカンな人多いね。やっぱハーレーなんだよな。暑くなってきた。うわー、どんどん暑くなってきた。やばい、下界が近づいてきとるってことか。さあ、やっと着いたぞ。ジェラート食べるぞ。Thank you.